フリーズ言わせる。整理券ちょっとなくしちゃって聞かなきゃいけないので、すいません、ありがとうございます。すいません、どうしよう。桃赤身焼肉 180g。はいよ。
すごい来ました。深い穴が開いてて、直で下から湧いていらっしゃる感じね。川なのにめっちゃ暑い。この辺めっちゃあったかい。今日は川湯温泉川湯キャンプ場に泊まります。朝崎まだ8時ですけど、朝から入っていきます。ちょっとキャンプ場を出て、和歌山自然史博物館に置いてあった綿生石を大東川から出るらしいので、ちょっと探してみたいと思います。ちょっとだけ遡上します。
シーはブラックライトで紫に変わるらしいので、今日はブラックライトを持ってきました。でっかいカメがいます。川のカメなんかしてほしい。いや、ほんまに見るといい。でも石油コンロは使わないんです。これはデータも古すぎる。猫が乗ってきました。おやつ。すごい近い見てた。変なとこに光ってる石ありました。そんなとこに結構掘ってんのかな。仕組めました。よいしょ。見た感じがわかんないけど、なんかちょっと割るのもったいないのかな。もって割って持って帰ってみようかと思います。人里に戻ってこれました。入る前も結構不安だったけど、無事帰ってこれてよかったです。
温泉行こうとしたけど、これめっちゃ暗いです。ちょっとこうこのヘッドライトなんかあんま UV 素材使わないかなと思ったけど結構役に立ってます。